アロハー、皆さんこんばんは。元気ですか？1ヶ月何してましたか？ご飯食べました？今日は何のご飯を食べたんでしょうか？私はですね、ライブ直前に食べるとあんまり声がちょっと待ってくださいね。変なところから音が出ております。ライブ直前に食べるとね大変なことになるのですごい早い時間に今日ご飯を食べたんですけれども、ジャミンっていうね藤沢のレストランがあるんですけど、そこのキーマカレーのカレー粉を売ってて、それをお家でもそのレストランの味を作れるっていう魔法のカレー粉があるんですけども、それでキーマカレーを食べました。とっても美味しかったです。ジャミン行ったことある人はみんなきっと知ってると思うんですけども、ぜひね食べてみてください。クラウドファンディングでね前やってたんですよ。キーマカレーが買えるっていうのがあって、そこでね買ったんですけど、おすすめです。じゃあ今日も、まったりとライブ一人で弾き語りしてみたいと思います。1時間ぐらい最後までどうぞお付き合いください。よろしくお願いします。チャットもどんどん見てるよって言ってくれたらすごい元気が出るのでよろしくお願いします。じゃあもうぼちぼち早速歌ってみちゃおうかと思います。じゃあ1曲目はクーホワ。ありがとうございます。クーホワをお届けしました。これはね作者ポノ・ビーマーさんという方なんですけれども、この方が奥さんのために書いた曲です。奥さんがなんか怪我をして入院している時に早く帰ってきてよって励ます気持ちで書いたという曲だそうです。まずはねこれからちょっと元気にお届けしてみましたけれども、さあ皆さんありがとうございます。早速コメント、かずみちゃんアロハ、キーマカレーいいね、ありがとうございます。美味しいよね。すごいね、スパイスが本当に特殊でもう本当美味しいんですよ。ジャミンのキーマカレー。シルキーさんありがとうございます。ドレスとヘアスタイルかわいいです。よかったもう毎回ね悩みに悩んで直前まで、私結構準備するのにバタバーってやるのあんまり好きじゃなくって、もう結構じっくりのんびりやりたいじっくり時間をかけたいタイプなんですけど、だから今日も結構早い時間からライブモードを作ってるんですよね。セッティングしたりいろいろ見せられない状況、今ライトとかいろんなものがあるんですけども、そういうのをちょっと並べてみたりのんびりやるんですね。でご飯も早めに食べて5時ぐらいに食べて、で髪型とかやるんですけども、今日は全然決まんなくて、どうしようって結んで下ろしてまたみたい、また上げて花さしてみてみたいなことをやっていました。褒められてよかった。
白井さん、ありがとうございます。今日もありがとうございます。静岡なんですね。ありがとうございます。お茶のマークですか？静岡茶を飲んでるんでしょうか？あ、としこさん、ティーマイレ素敵です。今日編みました。なんか今日はなんか自分でレイを、まあね、ちょっと簡単な例ですけども編みたくて、ちょっと家族のことを思って編んでみました。うん、そうなんです。リコさん、ティーリーフの例を編んでたんです。それ以外があまりできないのでなんかいろんな例できるといいんですけど、あんな前回とか前々回のレイカちゃんやね、あんな素敵な例はなかなか編めませんので、私。あ、かぜみちゃんありがとう。あ、ふみちゃんも長野からありがとうございます。もう一つ一つチャットを読みながらいきたいと思います。じゃあ今日はテーマがですね、タイトル「ハリア」というねタイトルにさせていただきました。すごく好きな言葉なんですけれども、ハワイのお友達の娘さんにもねハリアちゃんっていう可愛い娘さんがいらっしゃいますけれども、思い出、なんか大切な愛する思い出みたいなね、そういう意味があるんだそうですね。でそう今ってねやっぱり会えないですよね、皆さんね。なかなかね会いたい人にも会えないし、行きたい場所にも行けないし、ハワイにも行けないし、本当にね寂しいですよね。もうこんだけ長くなっちゃうとね、まさか今年もこうだと思わなかったけどねだから歌でねちょっと思いを飛ばしたり、行きたい場所に行ってみたりしようと思います今日は。で選曲をしてみたんですけれども、次に歌う歌はですね、ズバリハワイのワイキキをお届けしたいと思います。この曲をですね、この間ウクレレの生徒さんでアクアマーレというユニットあるんですけれども、私の生徒さんなんですけど、レッスンしてる時にこのワイキキにこうみんなで思いを馳せながらね歌ったり、あとはその作者の気持ちをね考えてみたりね、みんなでいろいろしてたんですけども、でいろんな人がカバーしてるワイキキの CD もみんなで聴いたりね、そういうこともしたりするんですけど、そしたらなんかすごくこうハワイへの思いが募っちゃって、でワイキキの夜のねこうちょっといつもと違うカクテルやビールを飲みながらライブやショーを見ている空気がわーってやってきて、ほんと鳥肌と涙が出そうになったんですよ。で今回のテーマがそうだ、思いを馳せる、ハリアにしようってその時にちょっと浮かんで、それでワイキキをね今日はお届けしたいなと思っております。じゃあまず聴いてください。There's feeling deep in my heart, stabbing at me just like a dart. It's a feeling heavenly.I see memories out of the past, memories that always will last, of a place beside the sea.At night when the shadows are falling, I hear the rolling surf calling, calling and calling to me. Waikiki, 'tis for you that my heart is yearning. My thoughts are always returning out there to you across
your tropic night and your wonderful charms are ever in my memory. And I recall when I held in my arms an angel sweet and heavenly, Waikiki. My whole life is empty without you. I miss that magic about you, magic beside the sea. Your tropic night and your wonderful charms are ever in my memory. And I recall when I held in my arms an angel sweet and heavenly, Waikiki. My whole life is empty without you. I miss that magic about you, magic beside the sea, magic of Waikiki.ワイキキお届けしましたいかがでしょうか。これはね作曲家でもあり演奏家のアンディ・カミングスさんの作品ですね。これはメインランドに滞在中にふるさとハワイのことを思って恋しくなって書いた曲です。なんかそういう曲が今日多いかもですね。なんかホームシックになる曲みたいなワイキキね、本当に行きたいですよ。今のワイキキどうなってるかなって、私たちの大好きな魔法を見せてくれるワイキキにまた早く行きたいです。じゃあちょっと待ってください。あ、中村さんありがとうございます。可愛いドレス。これね、これねクプクプさん、岡山のクプクプさんで買いました。時々イベントとかね出店したりして横浜の方に来てくれたりもするんですけども、これ可愛いんですよね。このドレス結構人気ですよね。この生地よく見かけます、ダンサーの方でも。これタロイモですよね、この絵ね。タロイモ、ちょっとこんななって見せちゃう。この葉っぱの絵が描いてあって、これ今ここに太郎ちゃんがいるんですけれども、チラチラ見せの太郎さんが全部見えてないけど、これなぜここに置いたかというとですね、なんか今日ちょっとね天気もどんよりしてたしね。みんなどうでした今日なんか上がんない日ってありますよね。私もちょっと今日ちょっとね気持ちがちょっといろいろあってねあったんですけど、なんかこの朝起きてよくヨガとか瞑想とかやってるんですけど、朝はまずパッてこのタロイモを見たらね、この今一番多分みんなに見えてると思うんですけども、この太郎ちゃんがこの茎がビーンってこうまっすぐ伸びてたんですよ。気づかなくて今まで。うわっと思って、すごいこのなんかすごい元気だなこの子と思って、なんかまっすぐなんかすごいなんか長くなってて、すごいパワーもらっちゃったんですね、その瞬間。お、頑張ろうみたいなありがとうみたいな。なのでちょっと今日はそばにお守りのように置いてみましたはあ、おワイキキとダイヤモンドヘッド見ましたね。嬉しいです。モモンガアロハさん素敵です。ありがとうございます。
金原真美さん、ワイキキ見えてきそうな素敵な歌ですね。はい、としこさん、思いが詰まってる、ありがとう。えみえみもありがとう。波の音が頭の中に聞こえてきた。私も聞こえてきた。ほんとね、ワイキキのビーチのすぐそばでね、またお酒飲みたいな。じゃあこんな感じでまったりおしゃべりしながら行くわけなんですけれども、次に曲はですね、何しようかと思ったんですけど、ハリアといえばですね、これみんな持ってますか？皆さんお持ちですよね、このアルバム。じゃん。タイトルハリア、ちょっと赤くて見えづらいけれどもです。この時代ちょっと青枠はまだ名義だったんですけれども、初めてのハワイアンミニアルバムっていうのを出したのが、2012年でした。この3曲入りのねミニアルバムなんです。これすごいね、ジャケットも素敵でしょ。裏もこんなジャングルの中に佇んでおります。で今回サムネイルもね、この時に撮ってもらった村井幸さんの写真なんですけど、ハワイで撮りました。植物園の中なんですけども、あるねノースの方かな、でサムネイルの写真もこの時に撮った使ってない写真を使わせていただきました。引っ張り出してきてハリアのアルバムジャケットのね写真です。この CD は3曲なんですけど、全部ハワイ王国最後の女王様リリュー・オカラニ様にまつわる3曲ということで選曲をしました。1曲目マカラプアとの部屋イモオーラウラにアロハオエが入っています。リリオカラニ女王様が作曲したね代表作アロハオエもここに入ってるわけなんですけども、なんとこのアルバムからアロハオエはものすごくよく歌ってて、なんかこのアルバム以外にもその後いっぱい録音しました。そうキワヤさんのねウクレレのね100周年の時の記念アルバムでもアロハオエを歌わせてもらったりとか、あとなんだっけなんかあったと思ったけどど忘れしちゃいました。何かで結構この私のアロハオエいろんなのにね、いろんなところでレコーディングをしたりやってますでこのアロハオエ以外の2曲ってあんまりライブでやってなかったので、ちょっと今日やってみようかなって思います。時々いや1曲目に入っているマカラプアという曲をお届けしてみます。これはリリオ・オカラニ女王様の育てのお母さんですか、養母っていうんですかね、コニアさんが作ったリリオ・オカラニ様を称える歌です。美しく育った素敵な花、リリオ・オカラニのための霊、森の女神が作った霊、花籠を持った女性たちが霊をどうぞリリオ・カラニよっていう、そんな内容の曲です。では聴いてみてください。マカラプア。おまからぷはうるまひえひえおかれいおかまかえはのかまかえはかれいなりあわひねなわひねきへねぷわえれほいえりりうらにえおまから
ラプはうるまひえひえおかれいおかまかえはのかまかえはかれいなりあわひねなわひねきへねぷわえれいほいえりりうらにええれいほいえりりうらにえりりうらにマカラプはお届けしました。久しぶり歌ったの。ちょっとね手がさっきからなんかこの手をこすっているのはですね、ちょっとライブの前になんか香りをつけるのが好きで、よくハワイで買ったプルメリアの香りかなとかをちょんちょんってつけてよくライブ前気分を上げるんですけれども、今日はねちょっと違うものを塗ったんですよ最近すごいハマっているものがあって、これ今ちょっと近くにあるんです。これです。お友達のせんちゃんにもらいましたタイ土産これなんて読むんだろう。フォッシアムフォッシアムマームなんて読むのかわからないんだけど、これなんかねすごいんですよ緑色、なんか緑虫すごいの真緑ですごい強烈な色がするんだけれども、匂いもすごいんですよね。ちょっとメンソールが入ってて、あとは何が入ってる、すんごくいい匂いなんですよこれ。私結構こうアジア系も好きなんですけれども、この匂いにすごいハマっちゃって、なんか肩こりした時とかに首とかに塗ったりするといいよって言われてスースーする感じになるんだけどね、これをねなんかもうヨガやる時とかにはよく塗ってリラックスしてんだけど、なんかつい今日ライブ前に塗っちゃったんですよ、手とかこの辺に。ですごいベタベタになっちゃって手がいつもウクレレ弾いてる感触とちょっと違っちゃって、こういうことしちゃいけないよね、プロの人はね。みんなやらないと思うけれども、プロのウクレレプレイヤーはびっくりしちゃった。弾き始めてびっくりしちゃった気をつけましょう皆さん。ライブの前はやっぱりルーティン大事ですね。いつもと違うことはしないさあ、キャリちゃんだ。ヨガ&瞑想大事。そうなんです。今ものすごくそういうねことをいろいろ勉強してます。脳科学とかも勉強してますいろんなことやりだしてますもうね今の時代大事ですよね、ほんとほんと。さあ、ワイキキの懐かしい情景を思い出します。嬉しいです。としこさんは大好きなアルバムです。ハリアですね。ウクレレのコード進行すごいちょっと難しいけど今度ねなんかやれたらいいですね。ゆうこりん、くまおくんと見てます。息子さんとありがとう。みんなどうもありがとうね。こんな夜中に集まってくれて。レミさん、レミちゃんありがとう。かわいいドレス。みんなこれ好きねもうドレスさ着ていく機会も少ないからさ、お家でねやっぱり着てね、たまには気分上げていかないとですよアクアさんかわいい、ありがとうございます。ナマステ今日はちょっとヨガ方面に行っちゃって頭がハワイに行こうと思ったんだけど、意外とインドとか行っちゃってるかもしれない、頭がね今日はねそんな気分ですさあちょっとハワイに戻って、
今度はオアフ島の、カパーラマにあるリリオーカラニさんのお家の名前ムオラウラニというね家があったそうなんですけども、そのノヘアイムオラウラニという曲を、ライブでほとんど歌ったことないんですけど、ウクレレ一本でちょっとやってみようかと思います。聞いてみてください。へめあぬいけアロハけひきまいようね目をくれかいまならかひこ空気のくれぽぽへいからいのへやいむおらうらにかがビューティーラへまうやのなかわかへめあぬいけアロハけひきまようね目をくれかいまならかひこ空気のくれぽぽへいからいのへやいむおらうらにかビューティーラへまうやのなかわかのなかわの部屋いムオラウラニでした。これはぜひこのアルバムもし持っていない人いたら、すごくレコーディングも素晴らしいレコーディングになっているのでぜひ聴いてみてください。マカラプアはねピアノの山本龍太くんも参加してくれてますし、あとしげさんもねベースのしげさんも弾いてくれております。結構見どころ満載なアルバムです。3曲だけど1000円ショップで売ってます。アクアストアで。なんかありがとうございます。先日はありがとうございました。あおくんと見ています。あやちゃんだ。ありがとうございました。先日ね宇都宮に行ってきたんですけれども、発表会がフラの発表会があってね、マルヒアさんの保育園にお邪魔しましたね。ありがとうございました。とっても素敵な保育でした。なかなかね今できない状況だったと思うんですけどもね、頑張って感染対策とかもすごくして少人数でねお客さんもやって大成功の保育でした。これでちょこっとだけ歌わせていただいて、なんとウェルドンさんとねなんかデュエットもさせていただいて、なんかすごいスペシャルな思い出深い日になってしまいました。素敵ですよねウェルドンさんは。
スーパーチャットいただきありがとうございます。感謝ですライブ前にもストアの方でチップを購入できるサイトがあるんですけれども、そちらで何人かもう早速ライブ決まった瞬間に入れてくださる方たちがいらっしゃるので、もう絶対これライブやらないとキャンセルはできないぞみたいな気合が入ります。本当にありがとうございます見てよかったっていうよりはね、まあね、やる前からね本当ありがとうございます。この番組はですね無料なんですけれども、ちょいちょい CM 挟まりますので、これだけご了承くださいモモンガアルファさん CD 買いたいです。ぜひ通販送ります。持ってます。聞いてます。持ってます。皆さんありがとうございますあやちゃんもありがとう。はい、じゃあ、次のコーナー行こうと思うんですけども、今日はねちょっと次はね日本語の歌です。でもともとはねハワイのケアリー・レイシェルさんの曲、アルバムに入っている曲なんですけれども、「Road That Never Ends」という曲、皆さんご存知でしょうか。ウェディングソングですよね。結婚式の歌ですごく素敵なメロディーなんですけれども、これはすごく思い入れがありまして、私の弟がいるんですね。弟2人いるんですけど、弟が結婚して、下の弟が結婚して、でその時に結構前の話なんですけどもね、なんか歌を送るという話になりまして、でなんかねこの曲を歌いたいんだけれども、なんか日本語にして日本語で届けたいなって思ったんですよね。で確かなんか飛行機に、北海道の結婚式にあげる飛行機の中でこれを書いてた記憶があるんですよね。で、その北海道で歌ったんじゃないですけど、またこっちでね式をやった時に完成させたのを披露して歌いました。でその後からもうなんかことあるごとに結婚式の時にはもうこの曲っていう感じでいろんな人に歌わせていただいて、もう一人の弟にも歌ったよねきっとね。で私にもねもうとにかく家族親戚一同みんな歌ってきたんですけどで先日アクアマリンのとしこさんのお嬢様もねちょっとコロナで結婚式がね中止になっちゃったんですけど、この歌はぜひ送りたいなと思ってね送らせていただきたいと思います。他にももしかしたらそういう状況でね結婚式挙げられなかったとか、延期になってるとか、そういうね娘さんがもしかしてとか、そういう方もいらっしゃるかもしれないので、そんな方たちに心を込めて今日は歌ってみたいなって思います。じゃあちょっと日本語訳稽古バージョンローズだとネバーエンズ聞いてください。今この神聖な場所で二人の誓いを見守ってるこの時、思いは結ばれて新たな扉を開くんだね。二人を囲む家族や友達の顔を見てごらん。愛に包まれて果てなき道を共に行けばいい。心の
中には歌がある。耳を傾ければ聞こえるでしょう。二人が今ここにあることすべて正しいと歌ってる。二人を囲む家族や友達の顔を見てごらん。愛に包まれて果てなき道を共に行けばいい。二人を囲む家族や友達の顔を見てごらん。今手を取り合い果てなき道を行けばいい。とばにおめでとうございますはい、あ、千尋ちゃんおめでとうございますね。他にももし結婚記念日なんですとかいう方がいらっしゃったらね、書いてくださいね。そう、あ、かやちゃん踊ってみるって。そう、この曲はフラでもね踊られてる曲で、私もねフラで踊ったりするんですけれども、習ってるんですけれども、また日本語と英語だとちょっと歌詞が入れ替わるかもしれませんけれども、ぜひ踊っていただくといいと思います。なんか日本語だとグッときちゃいますよね、直接来るから。あやちゃん、ケアリーさんのこの曲結婚式に流しました。懐かしく聴いています。ありがとうございます。日本語バージョンも素敵ですということで、今回初ですね、こういう電波に乗せたのレコーディングもしてないのでどこにも音源はないと思うんですよ。なのでちょっとこの YouTube ライブに残ってしまいましたけれども、これを CD にしたいですよねと言いながらもう何年経ってるんでしょうかという感じですけれどもあ、かずみちゃん、こんな素敵な歌を結婚式で送ってもらえる弟さん夫婦幸せですねだってそうそう、弟はね、弟が純で、これ奥さんが愛だから、私の中ではローズアットネバーエンズ純愛っていう放題がついています純愛ソングです。かずみちゃんにも歌ってあげるから結婚してねとしこさん泣いちゃうね、涙しちゃいます。ありがとう聞いてくださってありがとうございます。あ、ふみちゃんにも歌ったよね、ライブでそうふみちゃんも結婚した時長野でちょうどライブやって、その時に歌わせていただきましたね。そうそう、ジンガラさんだよね。懐かしいな。なんかほんと思い出の旅もしちゃってるね今。あの頃に帰ってまたあそこでライブしたいな、美味しいピザ食べたいなって今ピザが頭に出てきましたさあ、じゃあ、そろそろねいろいろ話しながらなんですけど、今日の予定ではあと2曲の予定なんですなんかドキドキしてきちゃったまずは相手を探さなきゃ、かずみちゃん。そうですよじゃあ、ちょっと明るい曲をね1曲お届けしたいと思います。ホームシックな曲が多いって言ったんですけど、次の曲もハワイ島のケアラケクアの青年がね、ふるさと小さなわらぶき小屋のお家に帰りたいよ、ホームシックになっている、そんな歌です。
そうマイリトルグラシャック in ケアラケコアハワイを歌ってみようかなって思います。どうぞお聴きください。I wanna go back to my little grass shack in Kealakekua, Hawaii. I wanna be with all the color and Wahine that I used to know. I can hear the old guitars playing on the beach at the hole, no, no. I can hear old Hawaiians saying, Eko mo mai no ka uai ka halebela ka how it won't belong to my ship. We'll be sailing back to Kona, a ground of praise that always fair to see. I'm just a little Hawaiian homesick and boy. I wanna go back to my fish and pie. I wanna go back to my little grass shack in Kealakekua, Hawaii, where the hum hum nuku nuku up I go swimming by, where the hum hum nuku nuku up I go swimming by. I wanna go back to my little grass shack in Kealakekua, Hawaii, Hawaii. I wanna be with all the kane and wahine that I used to know. I can hear all guitars playing on the beach at the hole, no, no. I can hear the old Hawaiians saying, Eko mo mai no ka uai ka halebela ka how it won't belong till my ship will be sailing back to Kona, a ground of praise that always fair to see. I'm just a little Hawaiian homesick and boy. I wanna go back to my fish and pie. I wanna go back to my little grass shack in Kealakekua, Hawaii, where the hum hum nuku nuku up I go swimming by, where the hum hum nuku nuku up I go swimming by, where the hum hum nuku nuku up I go swimming by. イエイ、ありがとうございます。うん、すごく良い曲ですね。ありがとうございます。魔法のもてなしレシピさん、ふむふむぬくぬくって言ってるのかわいい。シナモンだよね、シナモンちゃんだ。ふむふむぬくぬくって何っていう話ですよね。すごい気になるよね。これ早口言葉みたいな歌ですけど、そう、ふむふむぬくぬくアプアア。はい、皆さんじゃあリピートアフターミーコーナーふむふむぬくぬくアプアア。聞けました？ふむふむぬくぬくアプアア。言えました何のコーナーなんだみたいなふむふむぬくぬくまではみんな言えてるみたい。ふむふむぬくぬくね。あ、もうさんあ、ゆきえさん、ありがとうございます。お料理しながら聞いてくださってますねそう、ふむふむぬくぬくアプアアですね。続きはね、これは何かというと魚の名前です。表現できなかった。これじゃあみんな一緒だよね。なんか尖ったね、くちばしみたいなちょっと尖ってるね、南国のあの魚ですよね。あの魚って言われてもっていうねちょっと調べてみてください。ハワイ州の魚なんですよ。ハワイ州の魚として決められてる魚なので、ハワイ州の魚とかふむふむぬくぬくまで打てば大体画像が出てきますので、ぜひそれで皆さん見てみてくださいふむふむぬくぬくアプアが泳いでいる
ふるさとに帰りたいよっていうのが最後の言葉ですね。なんか可愛い歌ですよね。これすごいテンションが上がるんですよ。こういうね早口言葉系の歌とか大好きで、結構癖になりますね。一回覚えるとこうなんかトランスみたいななってきて、タヒチアンな曲とかもね歌うとすごいんですよ。結構舌が絡むもつれそうになる歌多いんですけどふむふむぬくぬくわぷわ、言えてる言えてる言えてる。熊吉さんだ、ありがとうございますお魚いっぱい泳いでます。桃ヶ原さんありがとうございます。スーパーチャットいただきました。ありがとうございます久々に踊ったってことはこの曲で踊ってくれたのかな今。どんな振り付けですか？ふむふむぬくぬくアップは顎睡眠バイ、魚だからこれかなとかね。さあ、今日もなんかねずーっと話してたい感じで話そびれていることはありませんかっていう感じなんですけれども、そうだ、次のライブまだ決めてないんですけれども6月ですよね、次はね。だからちょっと6月に入る前の告知をしていろいろしておこうかなと思うんですけれども、さっきも言ったね村井幸さんの写真展がね6月の2日とかでしたっけ、富士フィルムさんで行われるそうなんですけども、Life is Beautiful というねタイトルですごく素敵なパステルカラーの淡い世界が美しい日本の風景がきっとたくさん展示されるんだと思うんですけれども、その個展のねテーマソングを書かせていただきました。タイトルがズバリ Life is Beautiful なんですけれども、この曲珍しくウクレレ一本とかじゃなくって、なんかイメージがわーってこう降ってきた不思議な曲なんですよね。ちょっと寝る前にわーっとイメージとかアレンジとかがわーってきて、でそれを表現するにあたりちょっと打ち込みでねやったんですよ。ピアノとかちょっと弾きながら。でやったことないことをいっぱいやってこうパソコンでどんどんもう何テイク20トラックぐらい重ねてコーラスとか作ったんですけど、それが一応個展で流れますので、よかったら皆さん遊びに行ってみてください。そしてその「Life is Beautiful」の曲は今なんと絶賛発売中です。ダウンロードで買えるようになっているので、私のどこが行けばいいんだLife is Beautiful 検索していただくと出てくるのかな。ちょっと待ってくださいね買い方をどこかでアナウンスをします。LINE の公式 LINE に登録してくださっている方はまた改めて個展のこととかもね告知させていただきたいなと思ってます。ぜひ聞いてもらえたら嬉しいです。さあ、純子さんドレス素敵、ありがとうございます。今日ドレスの表がすごい入っておりますね。じゃあそんな感じでちょっとね名残惜しいんですけれども、一応次の曲でラストの予定です。なんか緊張してきちゃった。もうねやりたくないからずっと喋ってるんですよ今次の曲は一番今日の私のメインイベントなんですけど、初めて初公開弾き語りやります。ちょっとドキドキしちゃう。これをやりたいと思います。じゃん。これも今絶賛発売中、ダウンロード配信で発売していたんですけれども、ダウンロードだと買えないよっていう人とか買い方わからないっていう人とかも結構多くって、 CD が欲しいというお声をいただき、この度作りました。今これです。ここに歌詞もこっちはね載ってますね。でサイン付きで一応ご希望の方にはお届けしたいと思います。恵子良慶という最近ウクレレのユニットをやらせていただいていて、その良慶くんというウクレレ素晴らしいウクレレプレイヤーの方と一緒に曲を作りました。でこのねなかなか皆さんと会えないこの時期にこうまさに今日のテーマですね、思いだけを飛ばして君のそばにいつでもいるんだよみたいな、こう空を見てると君のことをいつも近くに感じるんだよ、そんな感じで歌詞を私が書かせていただいて、それに良慶さんが曲をつけてくれたという合作でございます。
これをね今日最後に皆様にお届けしたいと思います。この曲は聴いていただいた方からも本当にいろんな大切な娘さんだったりね、お母さんだったり、なんか今ちょっと離れてて会えない海外にいらっしゃる方とか、そういう方からも本当に重ねて聞いて感動しましたっていう感想をたくさんいただいて、本当に嬉しく思っています。ぜひぜひ聞いていただきたいと思います。あ、ちょっと待ってね、これ練習したい一回練習してからやっていいとか言って、そんなことできるわけないよね。できるかなちょっと手震えそう。じゃあ行きます。あ、待ってました。だってみんな聞きたかったって。本当あ、毎日何度もリピートして聞いてます。だってやだ、ちょっと嬉しくって泣いちゃう。じゃあちょっと殺してやってみたいと思います。皆さん知ってる方はぜひ一緒に歌ってみてください。では、離れてても会えるよ。同じ雲を見てるかい、目を閉じれば君の香り、風に乗ってやってくる、離れてても会えるよ。今どんな音を聞いて、どこにいて誰を思う、ああ君と手をつなぎたいな、あの日のように道草して、ああ君の目に映りたいな、大きな声で笑いながらまた明日って言い合うんだ。同じ月を見てるかい、耳を澄ませば君の気配、星のように降ってくる、離れてても会えるよ。今日どんな夢を見るの、目覚めたらどんな気分、寂しさに潰されそうになっても大丈夫、僕らはここに生きてる、ああ君の髪に触れたいな、あの日のように待ち合わせて、ああ君の声
これの滑りが特に聞きました。いやー、ドキドキありがとうございました。はあ、離れてたマヤリを今日初めて聞いていただいた方、いかがだったでしょうか。全然ちょっと今うまくいけてないところあったんですけど、この曲はね、なんかね、もうちょっと曲作った人キーがね F から F シャープに、 F シャープって普通ウクレレはね絶対ね避けるキーなんですよそりゃそうですよね。ここずっとここ制覇ですよ。すごいんです。もうでもね、本当にいい曲で、自分で言うな普通に自然に言っちゃった今曲ね、メロディー素晴らしいしね、アレンジもりょうけさんのアレンジも素晴らしくって、とってもいいんです。これはぜひはこの2人のウクレレとコーラスも入ってるバージョンを聴いていただきたいので、このアルバムご注文いただくと、500円です。これ1曲なんですけど500円で、送料はちょっと別にかかっちゃうんですけども、これを送りますので、よかったら今日の YouTube のライブの下の概要欄のところにリンクちゃっかりしておりますので、今もうそこでポチッとしていただけたら私が作ります作って送りますので、ぜひぜひご注文よろしくお願いします。もしくはダウンロードだとね255円だったかなって書いちゃうので、ぜひぜひダウンロードもしてみてください。また明日って言い合うんだパチパチ泣く。ありがとう。君と手をつなぎたいな。泣ける。本当だよね。もう手つないだりハグしたりさ、本当したいですよ、生でね。なかなかできないからさ、今はね。まいさんありがとうございます。素敵でしただって。ありがとうございます。ちょっとはい、曲を聴いていただけて今日は良かったです。伝わったかどうかドキドキなんですけれども、さあ皆さん今日はいかがでしたでしょうか。なんかあっという間なんですね、1時間ってね。もうこれで1時間ですよ、ぴったり。寂しいな、名残惜しいな。ゆかこさん、ゆかこさんありがとうございます。じんとしました。よかったです。ももんがさんもアロハさんも楽しい時間をありがとうございました。 CD 買いますということで。泣きそうです。だってやだ、嬉しい。ありがとうございます。あと何か言い忘れてることはないかしらね。皆さんとお話できたらいいのにね、ここで。じゃあちょっと名残惜しすぎてもう一曲だけお届けして終わっても。アンコールありですか今日アンコールありですか。だってマミさんありなんですみんな遠慮してたありがとう。自分で今アンコールって言いそうになっちゃったんですけど、そうなんです。もう一曲やらせていただきます。じゃあちょっと最後にね、最後はちょっとハワイアンの素敵な曲を一曲お届けしてから終わりにしたいと思います。これもとっても名曲で有名な曲なので皆さん知っている方も多いと思うんですけれども、ポーハイケアロハというね、レナ・マシャードさんの曲でございます。レナ・マシャードさんといったらね、ロイヤルハワイアンバンドのソロシンガーでもあった方ですけれども、そのバンドマスターのメキア・ケアラカイさんとその奥様のことを歌った曲だそうです。愛のあふれる名曲です。では最後に聴いてください。今日もありがとうございました。おはいけあろは来景気の込みの赤米めかわいまかけはけはいかわいぷいらにおぷらなよ
けはいかわいぶいらにほぷるあなよパパリナかねまあけおへきりいけあろうなくむはうえこるかまらにかまぬいかまいきがほめおなありほろかいえおまいくらにれいろけおもいいまないやめけあろはマリアいほいかうぷかういほこえおまいこらにれいろけおまいいまないやめけあろはまりあいほいかうぷかういほこいマリアいほいかうぷかういほこあい皆様どうもありがとうございました。後輩系アロハ最後に聞いていただきました。じゃあちょっとチャットを見させていただきます。あ、りょうさんありがとうございます。本日も素晴らしい歌声ありがとうございます。いつもスーパーチャットありがとうございます。まいさん素敵でした。ありがとうございました。そこ読みましたね。ゆかこさんもまたチャットありがとうございます。もうさんもありがとうございます。めみちゃんもありがとう。りこさん、まみさん、まさきさん、やすこさん、いつもありがとうございます。そしてまみさん、毎月のライブは癒しです。また次回も楽しみにしてます。じゃあ次回もやんなきゃ。いや私が自分の趣味なんですけど、本当にもう私もこの時間が癒しで、本当に皆さんが聞いてくださって本当に嬉しいです。としこさんもありがとうございます。またスーパーチャットまでいただいてすいません。えみえみアクアさん、今日も愛いっぱいのライブありがとうございました。私もいっぱい受け取りました。皆さんから。京子さん、加藤さんありがとうございます。りこさんもありがとうございます。ウクレレの音色に癒されました。本当にもう名残惜しすぎてずっとここにいたい。でもね、皆さんもね、いろいろお風呂入ったり、これからご飯の人ももしかしているのかなね。アクアマリンのみんなに会いたくなったよ。だって私も会いたいよ。ね、ということでちょっと皆さん恒例のエアハグで今日もお別れしたいと思います。なかなか生でハグができないんですけれども、こうやって電波を通じて皆様とつながれて本当に感謝しております。では皆様、両手を広げて私の胸に飛び込んできてください。ハグありがとう。スリスリ
ありがとうございました。幸せで泣いちゃいました。私も泣いちゃいます。本当に本当に。ナマステ今日のなんかモード、ナマステ。でもナマステってね、何でしたっけ、私の光があなたの光にお辞儀をしますとか、そういう意味なんですよね。なんかすごい素敵な言葉だなと思って、ナマステで今日はありがとうございました。皆さん本当に。じゃあ、また来月決まったら公式 LINE っていうのがあるので、そちらの下の概要欄にもリンクが貼ってありますので、そこからぜひお友達になっていただけたらお知らせが必ず行きますので、しつこいほどお知らせが行きますのでぜひよかったら登録してみてください。そしてチャンネルも登録していただけてない人いたら、よかったら YouTube の方もよろしくお願いします。そうで YouTube はね3000人になりました。3100人になりました。本当ありがとうございます。また皆さんとお会いできるのを来月楽しみにしています。ではでは、本当に本当にこれでさようなら。ありがとう。またね。元気でね。アフイホー。